にちは。こんばんは、むされ夫婦です。今日なんですけども、はい。やってきたサウナの中から、はい。本当におすすめしたいサウナ施設を10選ご紹介したいと思います。はイエーイ。ですね、はい10選選んだけれども、はい。行ったサウナそれぞれに良さがたくさんありました。はい本当に。その中でも行ってほしいなで選抜しました。じゃあまず最初にご紹介したサウナを、うわ、一つ目からもう行くの？そうだよ。うわ、はい。ドゥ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 ド早速一つ目の施設はい。行きたいと思います。一つ目の施設は、野天風呂湯の里。まず一つ目として、はい。サウナやお風呂全体的に平均以上の満足度が得られたなというところがあります。はい。最近に関しては男性の方ですよね。サウナ全ケロ木材を使ったサウナ室が新しくできて、外気浴スポットにはかがり火用意しちゃったりとか、またいろいろ工夫をされているようですよね。二つ目。周りに人気店が多いため、比較的空いてるかなっていうところがあります。周りはね、すみれさんとか、あと最近ですとコネッタ、激戦区ですよね。はい。最近この今言ったね、リニューアルがあったことと、アウフグースとかも結構さになってきたことから、ちょっとね、混んでたっていう声も比較的上がってきてるかもしれないんですけども、良きだと思います。はい。3つ目。平日利用で700円です。はい。土日祝日でも800円です。というわけで圧倒的コスパがいいスパ船という形でご紹介したいと思います。はい。で、一応デメリットをお伝えすると、少しだよ、少しだけアクセスが不便かなというところで、続いて2施設目、2つ目のサウナは、毎日サウナでございます。毎日サウナは群馬県の前橋市にあるんですけども、今年できたサウナということで、男性専用の施設ですね。こちらまず1つ目のポイントは薪ストーブが体験できます。気軽にこうふっと行けるサウナの中で薪ストーブがあるっていうのは、やっぱ珍しいよね。珍しい。2つ目、サウナー心をくすぐる水風呂が2種類ございます。うわー、そうなんですよ、これね。これは本当に良かったのよ。一つが、16度ぐらいの水風呂で、結構深いんだよね。深い、約1メートル。そうだよね。深さがあるんですよ。で、それに対してもう1個の方がシングルの温度で、だいたい8度9度ぐらいの。そう。はい、3つ目。黒のアウフギーサーが常駐しております。はい。スタッフさんみんながアウフギーサーなんですよね。セットでアウフグースがついてるじゃないですか。しかも本格的な、本当にわー待って、なんか BGM とかもかけてくれてっていう本当のアウフグースを体験できるのって素敵です。というわけでサウナ特化型施設っていうことでご紹介したいなと改めて思いました。またデメリットは少しアクセスが不便かなっていうところと、お風呂外気浴がね、ございませんというところになります。続いてご紹介したいサウナです。続いてご紹介するのがクラサウナです。イエイ。まずおすすめポイント1、日本家屋の古き良き情緒を生かした空間でございます。クラサウナのサウナ自体が施設的には呉服屋さんだったもともとの中庭にある蔵をリノベーションしてサウナにしているんですけれども、建物自体も情緒あるんですよね。ありますね。今風のちょっとチル的ミュージックを流して、あとはちょっとそのかっこいい雰囲気を取り入れてる感じが、男の人は結構好きだと思うんだよね。そうだね、確かに。2つ目、サウナ、水風呂、外気浴すべてがハイレベルでございます。
ね結構広いんだよね、サウナ室自体が。広いんだけど薪ストーブの馬力がやばすぎて、体感がもう100度超えぐらいな感じ、温度計90度ぐらいでもに加えの、水風呂、近くのお味噌屋さんね、古くから営業されているお味噌屋さんの使っていた味噌だるをいただいて、その鬼怒川の伏流水を入れて、結構冷たいんだけれどやっぱまろやかさ感じたよね。感じた。そして外気浴ですね。チルい音楽の中で多少車の通る音と、あと隣にある寺の音と、あと、日本家屋の引き戸を開けるカラカラカラキーみたいな、そういう音を感じつつ、蔵サウナの煙突から出る煙を見ながら、エモい整いすごい気持ちよかったんだよな。3つ目、そんな雰囲気も含め、時間枠も含めてゆったりできます。でその休憩スペースもねすごい良かったんですよね。というわけで、今回の蔵サウナですが、日本家屋×アウトドアサウナというところで、素晴らしい施設だったなと思いました。デメリットを言いますと、昔の家屋を利用してるんで、昔のお家ってさ階段が急だったりするじゃん。そうなの意識持って、ちゃんと持って、今下がってるよ、階段下がってるからねって思いながら水風呂へ向かうっていう瞬間はありました。あとね、お風呂はないというところです。さっきからお風呂ない言ってるのは、サウナルーティンにお風呂を大事にするんですよ、私たち夫婦は。湯通し大切。結構湯に使った方がやっぱリラックスできるんで、では続いて紹介したいのがルーフトップ。まず1つ目のおすすめポイント、ヒーリング要素が高いと。これヒーリング要素っていうのが、サウナ室にしろ中でヒーリングミュージックが流れてると、温度もものすごく暑いわけじゃなく、なんなら空いてれば寝てもいいし、その青空の下で入れる一人用のバスタブもいいし、なんならもう外気浴の時は青空いっぱいだしっていうところですごくヒーリング要素が高いなって個人的に思いました。では2つ目のおすすめポイントです。2個目、無駄がない。無駄がないとは、作りがすごいシンプルです。でも本当一直線で歩いていけば、サウナルーティンをこなせるっていう、本当にサウナのための空間で、でもなんか余計なことを考えずに、無心でサウナを楽しめる。3つ目、スタッフさんの心意気と称して利用者側がこうしてほしいな、こうしたらもっといいなみたいな声をすぐに反映させる。行くたびいろんなことが変わってたりするからするそこがね本当素敵だなって思いました。というわけで、そんなルーフトップは駅徒歩1分の最短整えスポットというところでご紹介したいです。デメリットは、これはちょっと女性目線にはなるんですけれども、夏場とかになると日焼けは注意かなっていうところはありますね。お風呂はございません。では続いてご紹介したいサウナが、今年サウナシュランで2位になりましたサーマルクライムスタジオ富士。来ましたね。ちょっと怖い雰囲気が霧がかっててさ、でも少年の事件、ペンション殺人事件だよここは静岡県の、裾野市というところにあります、別荘地の方である会員制のサウナでございます。でここでのご紹介したいポイントは1つ目、サウナの入り方を教えてくれる。行った時にアテンドっていうかサウナルーティンのご案内を希望することもできるし、いらないです、自分たちが好きなように入りますっていう風にも選ぶこともできます。私たちは初めて行った時に、せっかくだからね、お願いしたいですって言って、いろいろ教えてもらったんですよね。一番その教えてもらって今でも活用することが、深部体温を上げるっていうことがどれだけ大切かっていうのはすごい勉強になりましたね。そうだね。では2つ目、他では体験できないサウナがあります。これはどういうことかっていうと、サーマルクライムスタジオ富士では、サウナが合計で4つありますと。1つ目がマウンテンサウナ、2つ目がベンベルグサウナ、
ベンベルクサウナに関してはそのサウナ室を作っている企業さんがもうないので、もう作れないんですよ、ベンベルクサウナ自体は。作れないし、サウナでしかないので、本当にここでしか体験できないものです。もう一つがテルマリウム、もう一つがケロサウナ。と、はい、日本であるケロサウナと呼ばれるサウナの中ではケロの使用している率が一番高いよね。ほぼ 100%。 3つ目にご紹介したいポイント、はい、時間を計るよりも、はい、体に正直になれその時ちょうどシャオミ、はい、腕時計をデビューしたんだね。そうデビューした頃だったんですね。そうだね。だからまあさ、ルンルンでつけてってたんですよ。なんだけどサウナの入り方ご案内していただいている中でも、別に時間は気にしないで、ご自身がちょっと苦しいなとか、ちょっともう出ようかなって思ったら出てくださいっていうような案内をしていただいて、そういう入り方をしていくうちに、なんか時計を気にすること自体がなんか違うなみたいな、なんか恥ずかしいなみたいな思ってしまって、その12分計を見ながら入るサウナもすごくいいんだけれど、時間を気にしずに鼓動を感じたりとか、汗の出方を感じたりしながら入ることを学んだ。というわけで、そんなサーマルクライムスタジオ富士では、こんなテーマがありまして、今日の睡眠、明日の目覚めを良くするサウナで、ちょっとデメリットだなって私たちが思った部分については、やっぱりその会員制のね、ハードルが高い感じがするんだけども、そのビジター利用だったり、あとこの間もやってたんだけど、クラファンとかね、1回かけて、そうだね、そうなんかね、いけるんですよ、意外と。そういけるんですよ、意外と。ちょっとお風呂はございません。ございません。お風呂ないサウナ僕は紹介してますはい。続いてのサウナですね、紹介したいサウナは立山サウナでございます。紹介したいポイント、その1です。断崖絶壁から見下ろす絶景。で、2つ目のポイント、水風呂が群を抜いて素晴らしい。そうだね、素晴らしい。これ多分一番いいね、水風呂部門だと。個人的には。個人的にはね。そう、入ってきた水風呂の中で一番好き。言葉を失う。雪解け水なんですよ。そう、シングルの8度なんですよ。でも優しいんですよ。なんか痛くて入ってらんないみたいなのが結構シングル起こりがちなんだけど、優しいんだよね。そうなんだよね。かつ美しいからね、睡眠が。そうなんだよね。もう水風呂の目の前に広がる田園風景も美しいし、思い出した。はい、では続いて3つ目ご紹介ポイント、サウナ&別荘を貸し切ったサウナタイムができると。立山サウナ自体別荘地にあるんですよ。でその多分別荘の横のお庭にサウナと水風呂と外気浴スペースを作ってるような形で、もちろんその別荘の中にちゃんとしたお風呂場がついてるので、ゆっくりちゃんと体も温められるし、サウナ終わったら閉めることもできるし、そんな立山サウナのコンセプトは丸ごと立山というところになります。デメリットはないんですけど、ホームページで警告されてたのが、立山杉に囲まれてるので花粉症の人はね、注意が必要であるらしいです。はい、では続いて、スパアルプス。これめちゃめちゃいいよね、本当スパアルプスね。やばい、ここさまとめてった方がいいんじゃない？そうだね。1、水、2、湯、3、飯。だけど水風呂が飲めるんですね。まず飲める水風呂でございます。サウナ敷地のお水はちょっと我々からすると硬いんですよ。硬め、そうですね。すごい気持ちいいんだけどね。でもね、やっぱりそのアルプスなんで結構軟水めなんだよね。飲むのにごくごく飲めてすごく幸せだった。水風呂、その天然水に浸かりながら出てる天然水飲む、皮膚からも浸透するし、すごいんだよ水が。で続いての湯に関しては、その使ってるねお湯も当然ね、シンプルな高いお湯なんだけど、すっごい温まるんですよ。
3つ目はもうこれがもうほんとスパアルプス行く醍醐味だよね。醍醐味だね。飯なんだよね。飯やっぱその使用してるお水が綺麗っていうのもあるのかもしれないけど、お水が美味しいっていうのもあるのかもしれないけど、いやーご飯が美味しかった。サウナ屋さんで出てくるレベルのものじゃないんだよね。ない本当に美味しくいただけました。そんな、スパアルプスですが、本当に美味しいアルプス天然水というところでちょっとよくわかんないけどデメリットは特になし。はい、続いてご紹介したいサウナですが、はい、こちらはですね、もう1回行ってから何度もリピートしちゃいました ね。はい、今年はハマりました。はい、松本湯でございます。銭湯サウナでございます。はい、はい、1におすすめポイント、お湯が綺麗で気持ちがいい。2におすすめポイント、サウナが高温多湿で気持ちがいい。3におすすめポイント、水風呂が深く冷たくて気持ちがいい。はい、というわけでまあなんか当たり前のことが書いてあるんだけど、そうだね、考えてみれば当たり前のことが、最高にいいんだよ。そう、でお湯が綺麗っていうのが、まあ、髪の毛が浮いてたりとかそういうことも本当になくて、入っててものすごく気持ちがいい。プラス、サウナのレベルが銭湯じゃないからそうなんですよ。100度超えのフィンランドサウナとかが銭湯に置かれてることですおかしいよ、おかしいって私の個人的な意見なんだけど、オートロウリュに関しては松本湯が一番美しいと思ってるのオートロウリュが始まる時にパッてこうライトアップされて、上からパーって出てくるんだけれど、ライトアップの感じもすごくいいし、近くで見てると細かい水しぶきがライトアップされたのにこう反射してキラキラすごい綺麗なんですよ松本湯のオートロウリュ。であとまあ最近だとかなり掘った湯とかもできてさ、深い水風呂もたくさんできてるけども、当時はかなり水風呂が深いということでも有名だったんですよね。ありましたよね。水風呂入ったまま気失いますよ。気失っちゃダメでしょ。スチームサウナも気持ちいいですよ。あ、そう、女性の方にはねスチームサウナあるからね。すっごい気持ちいい。次元違いで気持ちいいっていうね。次元違いで本当気持ちいいっすよ。松本湯にはですね、できれば毎日通いたい銭湯というところで、引っ越したい。で、デメリットのところで言うと、やっぱりもう皆さんご存知の通り混んでおります。喋り声とかが気になるっていう場面もあるんだけど、基本的には施設内に虫ゴリ番長がいるんでサウナの入り方をコーチングしてくれるんで、みんなが快適に過ごしやすいようにしてくれる環境が、ちゃんとあるんでね、混んでても楽しめると思います。そうなんですよ。はい、では続いてご紹介したいサウナですね。去年ももうちょっとご紹介してるんですけど、ちょっとね圧倒的すぎるんでやっぱ今年もご紹介したいなっていうところで、申し訳ないです。そればっかじゃんって思っちゃう。そうなんだけど、でも今年もちゃんと動画でね上げさせてもらったんで一応その動画の中から選んでねセレクションしてあげてるんで、今年はね。第1に紹介したポイント、独特なサウナの形状と温度、そして BGM ですね。コアミガメのサウナ室の中は、丸みを帯びたサウナ室になってるんです。なおかつ天井も結構低めで、熱の伝わり方が、コアミガメでしか感じられないカーブがある。そうだね。もうロウリュやった時に、あんなにその直に感じるサウナ室ってなくて、ほんとね、形状が鎌倉みたいになってるんだよね。そうだね。ライトも良いし、BGM というのはもう外から聞こえる川の流れの音と夏の風る音もすごく良くて、視覚と聴覚と嗅覚がえげつないぐらいなんか研ぎ澄まされるんだよね。2つ目のポイント、川の水流、
水温、この何ね、サウナ室を出て目の前に川が流れてるんですね、ですぐに階段を降りて川に入る、なんかね、やっぱあの立地、小網亀があるあの場所でしか体験できない川風呂なんですよね。結構川風呂ってそのキャンプやるシーンとかであったりするんだけど、あれとはちょっと全然その種類が違って、こう網亀で入るものに関しては、なんか自然と一体化になるじゃないけど、そうだね、そうだね、キャンプ場とかで感じる自然よりも、より深くむき出しの自然と一体化する感はあるね。3つ目はみんなのふるさと。はい、一回行ってみてほしいんだけどまあどこのサウナもそうなんだけど、そうだね、なんかね、なんだろうね、小網亀自体がね、迎えてくれる感あるよね。言うてそんな回数行ってないんだけど、あ、やっと帰ってきたみたいな気持ちにすごいなるんですよ。その心の拠り所、安らぎの場所に多分みんななるんじゃないかなって思います。まあそれを作ってるね、キョロちゃんもそうだし、それこそ一緒にいるスライディもサウナもそうだしね、新しい仲間たちも今増えてるみたいで、増えてますね。ぜひまた会いに行きたいなと思ってます。会いに行くよそんなですね、小網亀は日本の建築物や自然を最大級に生かした最高レベルのサウナでございます。はい、本当に素敵だからね、行ってみてほしいです。一応貸し切り利用が基本となるため、普通のサウナに行くよりはやっぱコストがかかってしまうっていうところと、アクセスにはですね、車が必須となります。じゃあ最後ですね。10個目にご紹介したいサウナ。サウナいや、これはですね、本当毎度申し訳ないし、いろんなチャンネルでもご紹介されてるし、もういいよサウナっていう声あると思うんですけども、今年またさ、そのユクシカクシ以外に、コルネミラと、あとハルモニア、ハルモニアもできまして、ちょっとまた思いあふれた喋りになっちゃうんで、一つずつご紹介していくと、1個目は本場のフィンランドサウナが体験できる。そうだね。サウナに関して言うと、初めて入ったのがユクシだったんですよ。で、今年に関しては、1月にコルメ入って、コルメの時は貸し切り利用になるんだけど、その時に片屋さんがやってくれたんだけど、いいサウナタイムをこうフォローアップしてくれましたよね。本当にいいサウナをポンと置いとくんじゃなくて、そんなサウナ体験すると気持ちいいですよっていうことを一緒に共有してくれるような空間を常に提供してくれる。2つ目、その他サウナグッズ、サウナ飯、もう全部が100点満点ですサウナグッズもさ、すごい可愛いよね。すごい可愛い。見る？まずこれでしょ。あ、でも被ってるやつですね。これでしょ。結構あんな。もうそのぐらいでいいんじゃないですか。洋服とかもあるんだよね。そう、一旦このぐらいでしておきましょう。では3つ目、ホスピタリティあふれる場所だなと思います。噂のトントの入り口がトントも入れる仕様になってんだ。サウナ管理してくださったバタ屋さんとかもそうだけど、サウナを楽しむためのお手伝いをしてくれるのもそうだし、
普通になんかただグッズを見てそれに気づいて、なんかさっきお話ししてるのちょっと聞こえましたよみたいな、これって何々なんですみたいな声かけてくださったりだとか、ここで働かれてる方たちってみんな楽しいんだなって、その楽しさが私たちもこう伝わってきて、より楽しくなるなって思えるんですよね、すごく。やっぱザ・サウナはやっぱりもうパラダイスというところで、パラダイスですね。パラダイス。パラダイス。というわけでそんな感じで、今年も2022年のサ活を振り返ってきましたけども、ご視聴になられた皆さん、ぜひ来年のサ活にお役立ていただきたいなと思います。もっともっといいサウナあるよとか、もっともっとここのサウナこんな楽しみ方があるよとか教えてくれる方いらっしゃれば、ぜひコメントの方もください。そして、むされ夫婦の方のチャンネル登録の方もぜひこの機会によろしくお願いします。お願いします。では次回のサ活は